がおらんと。うん。もうちょっといて車止まっとったらショックや。ほんとそれ。バカなんな、通った後。泥とかやったらね、なんだけど。ジムニーぐらいやったら、競馬とかジムニーやったら取ってきちゃうもんね。ああ。21ってとこやね。
きより水増えてない？さっきより水増えてない？ちょっと危ねえかもしれんな。水増えてない？水増えてない？なんか増えた気がするよね。いや、なんか葉っぱがよう流れとる。何が？葉っぱまでいいかなと思ったら、若干木の枝っぽいのが流れてきたもんね。ちょっと危ねえな。さっき27センチぐらいの釣れた。マジで来るだ。うわ、やるな。来た？あ、来てきた。あ、ほんと？あ、2匹。あ、いいね。さっきのところで。あ、いいね。なんか増えとるよね、多分。結構あれやね。流れが流れが強い。流れが強いわ。ああ、あの辺とかすごいいいんやけどな。いや、これ100いけるよ、ここは。今日は目標されるか。行きたいよね。行きたいけど、これ道がどうなっとるやな。そして何時間で登っていくっていう。なんかな。そうやな。すっげえ岩や、これ。これすごいな。スポット的な。おお。これはすごい。すごいね。これはすごいわ。これはすごいな。上のさ、山頂で降るからね。山頂もね、降ってない。気をつけて。
は怪しいぞ。マジで釣れるはずないんやけど。ここの川やったら多分下流やるでしょ。カエルか。さっきのとこにさっきの人が入らんかったらあれやし。まあ下流を。そうよね。まあ入っとったら川変えるやん。なんなら街の中っていうかさ、あそこでもいいんじゃない？危ない。こっから行けんくはない。ここ。まあ落ちたら終わりやわな。これは大丈夫。やめとく？そうやね。これはやばいな。そこ。びっくりした今。だいぶ硬いね。すげえな。かかる？あ、一応。そうやね。20。いや、泣き弱でしょ。泣き弱いっとるか。
ちょっとそって9000ぐらいは8000、9000よかった。
元気やね。いや、全然だよ。26とか。マジで？さっきのよりでかく見えるけど。いや、俺も、うわ、いいの来たと思ったんやけど。でも、そうやね、26。だいぶいいやつやけど。本当よね。これまたでかくなるやつやね。いいね。便利やな。いや、そうか。
on your heart and your soul. There's nothing I would take for granted. With me, we'll make it through. Takes two hearts to fix heartbreak. We grew